今回は嫉妬の感情に支配された挙句、周囲に多大な迷惑をかける人物が登場します。一致はとある厄介な人物に目をつけられますが、それが思わぬ展開へと進んでいくのです。娘の受験日に電車を遅延させた吉ママ不合格祝いしてあげるわ。娘は夫が車で送っていったと伝えた結果、世間ではもうすぐ受験本番のシーズンだけど、私が数年前大学受験に関して驚くべき事件に巻き込まれた経験があるんだよね。いいタイミングで思い出したな一致。興味湧いたわ。ぜひ詳細聞かせてくれや。まず私のスペックについてなんだけど、私はサラリーマンの夫と高校3年生の娘を持つパート勤めの主婦だった。ごく普通の子持ちの母親って感じ。娘は来たるべき大学受験に向けて毎日受験勉強を頑張っていた。私や夫も娘を見守りつつ、サポートできることはしたつもり。親の欲目かもしれないけど、娘は目標と意識が高かったため、私や夫が何も言わなくても進んで努力してたように見えた。努力家の娘さんでよかったな一致。大学受験は親も大変だって聞くけど、この調子なら一致は心配なさそうだな。それがそうでもなかったんだよ。思わぬところで壁が立ちはだかることになった。どういうことなのかというと私たちの家の隣にかなり厄介な人物が住んでたのよね。ここでは吉ママって呼ぶことにする。吉ママはちょうど私たちと同じ時期にその町に引っ越してきたみたいで、子供の性別や学年も一緒だったからすぐに打ち解けて仲良くなったよ。当時の私はいい友達ができたと内心喜んでたんだけど、次第に吉ママの本性を知ってからは楽に避けるような関係性になった。吉ママってどんな奴だったんだ？一言で言うとマウント癖がひどい人。とにかくあらゆる部分で私を下に見て自分がいかに私より優れているかってことを見せつけてくるような人物だった。隣人だからなのか吉ママは私に目をつけてたみたいで、ことあるごとに張り合ってきてたよ。一例で言うとこんな感じ。一致さん、今買い物帰り？今日の夕飯の分かしら？今日は一致さんのお家では何を作るの？我が家ですか？今日はサバの味噌煮にしようと思います。ちょっと貧相すぎない？今日は学校の定期試験だったんだし、頑張った我が子はねぎらってあげなくっちゃ。うちなんていいお肉買ってすき焼きにするし。はあ、そうかもしれませんけど、我が家は主人も娘もこれが好きなんです。今日はサバの味噌煮にするわよって言ったら二人とも喜んでくれましたよ。惨めったらしい。あ、間違えた。いじらしい。こんな感じで我が家と吉ママ一家のグレードの違いを見せつけてきて、私を小馬鹿にして楽しむのが好きだったみたい。夕飯のメニュー程度でここまで得意げになるのもどうかと思うがな。食事の献立くらいで終われば可愛いものだったけど、吉ママによるマウントは次第にもっとひどいレベルになっていった。前から思ってたんだけど、一致さんの家って狭くない？高校生の娘さんもいるのにこんなとこで3人暮らしなんてできるの？問題なく過ごせてますよ。それに家で大切なのは住み心地であって大きいかどうかではないと思います。ああ、そういうのなんて言うだっけ？確かなんとかの遠吠えって言うのよね。それから気になってたんだけどその車、ちょっと古すぎない？そんな古くてボロい車、私だったら恥ずかしくて家の前になんて止めてられないわよ。一致さん勇気あるのね。ことあるごとにこれでもかっていうくらい私を見下してくる吉ママ。毎度のことだったので私も、怒る通り越して呆れてたね。私と吉ママでレベルがかけ離れてて、勝負にもならなければ腹も立たなかったけど、吉ママが自慢してくるのは私よりちょっと上のレベルのものばかり。大して差もないのに自慢されると余計腹立つんだよな。私に対して日常的にマウントを取る吉ママだったけど、特に娘同士のことに関しては、必死さが桁違いだったように思う。マウントの頻度も高かったしね。自分で言うことじゃないかもだけど、娘は努力家なだけあって結構成績も良く、人望もあってみんなに好かれてた。優等生の委員長タイプだね。親の欲目ですね。わかります。高校ならテストの順位とかも出るし、案外数値的に本当に成績良かったんじゃね？これに対して吉ママの娘、吉娘は、さほど熱心なタイプではなかった。もちろん頭が悪いとかいうわけではなかったけど、成績はそこそこくらいだったみたい。吉娘はおしゃれが好きな子らしくて、明るくて友達は多かったけど、すごく勉強ができるわけでも、リーダータイプってわけでもないって聞いた。一致はこれ娘から聞いたのか？娘も意外と独白んだな。娘の名誉のために言っておくと、決して吉娘を下に見てるから言ったわけではなかったみたい。吉娘は私の娘を全く意識してないし、娘も吉娘を敵視してるつもりはなかったけど、
吉ママだけが一人対抗意識を燃やし、私たちに突っかかってきてたんだよね。吉ママは私に会うたびに吉娘が授業料が高くて有名な進学塾に通ってるとか家庭教師を見人もつけてるとか自慢してきた。こんなところでも自慢してくるのか、他にすることないのかよ。吉ママがこんな感じなのに、吉娘は受験に真剣にならなかったのか？どうもそうらしい。吉娘は自分の母親の希望を無視して、さっさと服飾の専門学校に進学を決めた。大学受験する気はなかったみたいだね。おそらくだけど吉ママが私や娘を敵視したのには、それが原因なのもあると思う。他の全ての部分で勝ってるだけに、娘の成績で負けたのが許せなかったんだね。自分とは何の関係もないのに子供の成績で張り合うやつってどこにでもいるんだな。塾代とか家庭教師代とか出してるんだから自分の努力の成果だって思ってるんだろうな。そんな吉ママによるマウントや言われなき敵対心を受けつつもなんとか日々を過ごしていた私たち。娘同士は違う学校に行くだろうし、受験期特有のピリピリした空気が収まれば、吉ママも少しはおとなしくなると思ったんだよね。そうこうしているうちに月日は流れ、とうとう娘の受験当日がやってきた。私も早起きして消化にいい朝食と、必勝弁当を作り娘を激励したよ。そうして娘にエールをかけて送り出し、家で無事試験を突破することを祈ってた。そしたらその日の昼、突然我が家のインターホンが鳴った。いきなり誰だろうと思って見てみると、玄関には吉ママがなぜか満面の笑みを浮かべて立っていた。私も不思議に思いつつ玄関を開けたよ。吉ママさん、いきなりどうしたんですか？なんだかすごく嬉しそうですけど。そりゃ嬉しいわよ。今日あんたの娘試験でしょ？私さっきすごいことしちゃったの。あんたの娘、遅刻したせいで試験受けられなかったわよ。それどういうことですか？あんたの娘が受ける学校、私も知ってるのよ。毎日得意そうに自慢してきちゃってさ。自慢だなんてそんな。ここからその学校に向かうためには乗らなきゃいけない電車が決まってくるでしょ？私ね、さっきその電車止めてやったの。あんたの娘も巻き込まれたわよ。はぁ、どういうことですかそれ？吉ママさん一体何やったんですか？その電車が通る踏切まで行って、線路にでかい石置いてやったんだよ。それから非常停止ボタンも押してやったからかなり長いこと電車止まったみたいよ。止まった電車にあんたの娘が実際に乗ってたか走らないけど、後続の電車も長いこと止まったらしいし、遅刻は間違いないでしょうね。試験の開始時間に間に合わなかったんだから、あんたの娘は不合格確定でしょ。めでたく起きてくれたことだし不合格祝いしてあげるわ。狂ったように笑いながらそういう吉ママ。突然訪ねてきたかと思ったら、いきなりこんなことを言われたんで私もしばらく理解できなかったんだよ。一致の娘を落とすために電車止めたってことか。やることがぶっ飛びすぎてて草。吉ママが受験において、私や娘を敵視してるのは分かってたつもりだったけど、ここまでやってくるとは予想してなかったから改めて戦慄することになったね。私も電車が止まり、多くの受験生の足に影響が出たってことはニュースで見て知ってたから、思わず吉ママに聞き直しちゃったんだよ。ちょっと吉ママさん。あれってあなたが犯人だったの？なんでそんなことを？決まってるでしょ。あんたとあんたの娘がムカつくからよ。他のどんなことでも私に勝てないくせに私の娘よりいい成績なんか取って、私が娘の学力を上げるためにどれだけお金使ってると思ってるのよ。もはや逆恨みにすらなってないような吉ママのこの主張に、私は過去一番呆れ返ることになった。吉ママの精神が腐ってるとは思ってたけど、ここまでイカれてるとは思わなかったぜ。これで一致の娘も試験妨害されたってことだろ？訴えれば慰謝料取れるんじゃね？結論から言うと、私が慰謝料を請求する必要はなかった。そのことも含めて真相を話すからぜひここから先も聞いていってほしい。だけどすごくスッキリしたわ。あんたの娘は試験会場に到着できず、めでたく試験に不合格。これで私の完全勝利ね。いえ、その点は心配ありません。娘は今日、電車は使ってませんので。は？何よそれ？どういうことよ？今日は夫が娘を車に乗せて試験会場まで連れて行ってくれたんです。だからたとえ電車が遅延してたとしても関係ありませんよ。はぁ、車、それどういうことよ。なんで電車で行ってないのよ。なんでって吉ママさんもご存知ですよね。我が家から試験会場まで電車で行くと、乗り継ぎが多くて時間がかかるんです。車ならトータル3分の1で行けますし、長時間電車に揺られながら移動すると疲労が溜まって試験で不利にもなりますしね。夫もこの日のためにわざわざ仕事を休んで娘を送って行ってくれたんですよ。
いい判断してたんだなイッチ。吉ママのやったことって全くの無駄骨じゃん。渋滞とかの可能性ももちろん考えたけど、遅刻しないよう時間に余裕を持って家を出たから娘は無事試験開始前までに会場に着いたと連絡を受けてた。私がそのことを吉ママに話すと、まるで魂が抜けたかのようにその場に座り込んでたよ。そんな私何のために？とんでもないことをしでかした挙句、それが全く無意味だったと分かったからなのか、吉ママはしばらくブツブツ言いながらうなだれるように座ってた。かなり憔悴してるみたいだったし、これでおとなしくなるだろうと思ってたけど、吉ママはそんな甘いやつではなかったみたい。いきなり立ち上がってこんなことを言い出した。こうしちゃいられないわ、すぐに行かないと。ちょっと、どこ行く気ですか？決まってんでしょ、今から車で試験会場に向かうのよ。あんたの娘、車で会場に行ったのよね。だったら今から会場に行って、その車パンクでもさせてやるわ。このままじゃ絶対済まさないからね。吉ママが何したいのかわからないんだが、昼ぐらいに車パンクさせたとしても娘の帰りが遅くなるだけで終わりだろう？そうだね。時間帯的にも娘の試験には何の影響も出ない状態だったけど、吉ママは本気っぽかった。ここまで大変なことをしてしまった以上、私や娘に何かしらのダメージを与えないともう引き下がれなかったんだろうね。吉ママに対してどこまでも哀れだなって思ったけど、そのままにしといたら娘や夫に危害を加えかねないと思ったので、この辺りでとどめを刺すことにした。吉ママさん、このまま行かせると思います？っていうかこんなことまでしておいてただで済むとか思ってるんですか？はぁ、どういう意味よ？吉ママが困惑して足を止めた数秒後、遠くから聞き覚えのある音が聞こえてきた。その音に反応したであろう吉ママがなんとも不安そうな表情で聞いてきたよ。この音ってまさか？はい、もうわかってるとは思いますがパトカーのサイレンの音です。時間的にもそろそろこの辺りに来てくれる頃だと思ってました。ちょっと一致どういうことよ？あんた一体何したの？何ってもうわかってるでしょ？警察に通報しておいたんです。吉ママさんが電車を止めたってことを自白したあたりで通報しておきました。一致いつの間に、吉ママなぜ気づかない？吉ママが気づかないのも無理はなくて、私が吉ママの応対をしてる時に吉ママが電車を止めたと白状した際、私は吉ママの目の前でスマホを見てた。この時は吉ママの発言につられて遅延の状態や振り替えの輸送についてチェックしてたんだけど、その際にふと思ったことがある。昼のニュースで電車の事故について色々聞いてた時に、電車を止めた犯人が未だに捕まっていないと言っていたもんだから、その場所に吉ママを足止めしておいて警察を呼ぶことができれば、そのまま犯人である吉ママを逮捕してもらえるって思ったんだよ。そんなわけでスマホの画面を私の方に向け吉ママと会話をするふりをしながら110番に通報して警察を呼んでた。幸運なことに私のスマホには GPS が組み込まれていて、発信した時点での居場所を自動で警察に送信してくれる代物だった。なので私は110番さえ押せれば、口頭で居場所を言う必要すらなくなり、あとは吉ママがどこか行かないように時間を稼ぐだけでよかったんだよ。本当なら説得なりなんなりして足止めするつもりだったけど、娘の試験の妨害が目的だったという想定外なことまで口走ってきたので、娘がどんなルートで会場に向かったかを説明し、吉ママをその場に足止め。こうして警察が到着するまでの時間を稼いでいたというわけ。あの一致の独白タイムにそんな意味があったとは、一致の起点が役に立ったんだな。私としてはただ吉ママが警察に連れて行かれればよかったんだけど、電車を止めるなどという吉ママの暴挙にそんな意図があるとは思わなかったので、せっかくだから状況の解説も合わせて行ったというわけ。おかげで吉ママの心を売るのと、警察への通報を同時に行えたよ。無駄な苦労をした挙句豚箱行きか。サイレンが聞こえてから1分もかからないうちに警察が我が家の玄関前までやってきた。当然吉ママは逃げる方法もなすすべもなくそのまま警察に連行されていったよ。かくして私と吉ママによる受験をめぐる戦争は幕を閉じた。ここからは後日談。電車を意図的に、しかも大勢の足に影響が出る日に止めた吉ママはそのまま実刑判決となった。私も詳しくは聞かなかったけど、かなり重い罪に問われたみたいで刑罰を与えられただけでなく鉄道会社に賠償金も支払うことになった。電車止めたらとんでもない金額の賠償金発生するらしいからな。家庭にとっても大打撃だろうな。嫁がこんな真似したら俺なら離婚する。離婚って言うと吉旦那は絶対吉ママとは離婚すると思ってたけど、どうやらそのつもりはないみたいで、吉ママが塀の外に出てくるのを待つつもりみたい。この事件の数日後、
父旦那が父娘を連れて正式に私たちに謝罪してきた。その時にこんなことも言ってたよ。この度は本当に申し訳ございませんでした。妻が一致さんや娘さんに多大なご迷惑をおかけしました。いえいえ、旦那さんたちが謝ることではありません。娘の試験には影響は出ませんでしたし、お二人を責めるつもりはありませんよ。ありがとうございます。僕たちは妻が出てくるまで待つつもりですが、この土地では待つというわけではありません。別の場所に引っ越すつもりです。今まで妻の素行の悪さを聞いていても、家族だからと目をつむってきました。しかしその結果今回のような、大変なことが起こってしまったんです。刑を終えて妻が出所したら、新天地でやり直すつもりです。二度とあんな愚かな真似をしないよう妻を厳しくしつけ直していきます。一致さんに対してはもちろんですが、周囲やご近所の皆さんにももう二度と迷惑はかけさせません。では、失礼します。父ママは今、塀の中で刑罰を受けているだろうけど、本当に大変なのは出てきてからかもしれないね。この時の父旦那も本気っぽかったので、相当厳しくしつけられると思うよ。ここまで妻の行いを放置してきた父旦那にも多少の責任ありだな。せめて父娘が父ママみたいなイカれた母親にならないよう祈ってる。父娘ともちょっとだけ話したけど、今回の件で母親にかなり幻滅したらしい。親としても人としても尊敬できないとか、あんな風には絶対ならないとか言ってたよ。父ママが出所した後は、父旦那に厳しくされるだけでなく父娘からも軽蔑されて、惨めに生きてくんじゃないかな。私の方はというと、娘が無事第一志望の大学に合格し、その春から大学ライフがスタートしたんだ。あの時の娘の笑顔は今でも忘れられない。私自身もそこからは父ママという厄介な相手から解放され、のびのびと幸せに暮らすことができた。それまでにないくらい充実した毎日だったよ。長々と書いたけどこれが私の体験した、受験戦争とそれにまつわる人間のスカッと話。最後まで聞いてくれてありがとう。一致オツ。受験みたいな追い込まれる環境にいると人間って変わるもんなんだな。うちも追い込みすぎないよう気をつけねば。これはもう受験云々とかじゃなく、父ママの少年の問題だろ。正直このまま生涯塀の中にいてほしいわ。とりあえずよくやった一致。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想をコメント欄に書き込んでくださると嬉しいです。高評価チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは皆様また次の動画でお会いしましょう。